始まりました、モナ TV。 高等部の2年生の少年でございます。主人公の妹だという少女千代と共に異界に引きずり込まれたことがきっかけで悪魔と出会って、黒木さん演じる日向のぞみちゃんでございます。はい、黒木さん、こちらはどんな？では坂木原くんが演じている伊田真也くんでございます。はいはい、こちら系の雰囲気があるんですけれども、はい、実はこれでいて劇場化っていう感じではなくて、うん、知性的というか、うん、があの彼女の人間性とかをそのまま表しているので、はい、シナリオの中で出てくる彼女の孤独、孤独の子ですね、本作のマスコットキャラクターになります。はい、で異界学園内問わず神出鬼没で現れて、うん、ギーギーという鳴き声で鳴くというキャラクターです。朝比奈さん演じる相川千代ちゃんでございます。こちらのキャラクター、どんなキャラクターでしょう？はい、主人公のね、仮目ガクトさんを暴食怠惰と、まあ、7つの大罪になぞらえた7つの欲求がありまして、はい、で、ゲームのストーリーの中で欲求それぞれ定義があるんですけど、はいはい、暴食の欲求が強い人は吸収し成長しようとする欲求が強いタイプです。はい、し打ち勝つ高揚感のあるゲーム、うん、バトル要素というのがあります。はい、これが何かというとですね、このゲーム中発狂度というパラメーターがあります。うん、ゲーム画面、はい、最初の方は剣能という力の紹介動画になります。うん、技を打つたび右下のマットという数値が、まあ、赤く色が変わって高まっていってると思うんですけれども、例えばこれ色欲のキャラクターなんですけど、色欲のキャラクターだったら熱に関する技を跳ねたり、で主人公だけが使える共感という技を使うと、まあ、ステータスであったりとか、はい、つながった相手の技を使えるようになります。今僕の声でいい？そうです。でただこの発狂度が 100% になると発狂してしまい、味方を攻撃してしまう。で通常の戦闘の説明になるんですけれども、まあ、このようにこう好きなところに移動して攻撃をすることができます。で近くで殴ると反撃を受けるんですけども、まあ、例えば囲んで攻撃をすると追撃で反撃の隙もなく倒すことができたと。強い、敵も結構バラバラの位置にたくさんいるんですね。そうですね。で今作特徴的な要素としてリオーダーという、まあ、行動を終わったキャラクターに行動権を移す技があるんですけれども、そうなんだ。こうすると、まあ、もう一人味方を近くに呼んで、まあ、コンボで攻撃を決められる。で剣能と、まあ、先ほどの位置関係の技を組み合わせると、まあ、その場で能力を発揮する技を使った後味方の追撃で能力を発揮したりとか、遠くにいる敵をど真ん中に召喚をしてみんなで袋叩きにしたい。そんなボコボコにできちゃうんだ。袋叩き。あらおお。あ、ボディがのぞみちゃん。のぞみちゃんですね。倒す。技能斬撃くらえ。セーフ。おお。ああ。繰り返された。のぞみちゃんで。少し遠目から殴るとキャラクター的によっては反撃食らわなかったりします。なるほど、ちょっとじゃあリーチがあるから、槍だから、技能。ちょうど僕この白いのでどういう画面か実はよく見えてないっていうのがあるんですよ。なるほど、この円のね。あ、そうですね。上に出てくるので、まあ、カウンター食らうか食らわないかが分かります。なるほど。お上手。ああ、食らうのです。あれなのに。頑張れ。ちょっとこいつをじゃあみんなで。で、朝比奈さんがはい、診断で言ったら色欲の眷属とかだと、はいはい、ボウガンを使うので、うん、それで多分遠距離から殴れたら、はい、もう一人の子は、なるほどね。で、LR のボタンを押していただくと切り替えるができます、ね。あ、広がった。あ、すいません。こうか。あ、バツ、一回バツを押していただいて、バツバツで初期値の
R1 とか L1 とか的な。かわいい。あ、そうですね。遠距離から、遠距離から、あ、射撃ね。これでもだいぶ近いもうちょっと離れてるから行けそうなんですよね。この辺からでも行けるってこと。その後選択したら多分円が別で出たので、それが射撃範囲みたいなことじゃないですか。そうですね、その状態で移動すれば、はい、うん、じゃあこれで、あ、どこ、やめてくれ、壊れてた今で壊れた。まあまあまあ、これも戦略ですよ。で、もうすでに行動を終わったキャラクターにもう一回行動させることができるので、それはリワード、リオーダーですね。リオーダーという、はい、これですね。そうですね、うん、これを、あ、じゃあのぞみちゃんとかでもいいですか。はい、好きなキャラクター。おー、任せて。ドアップ範囲外からチクチクしたい。そうですね、若干離れるっていうこともありなのか。こっからじゃあ、うん、敵の上にカウンターで出てたらカウンター攻撃の範囲になります。これでいけますか。もうちょっと、ちょっと待って、あ、ここだ、いけ、アシストが入る。お、倒した、おー、すげえ。という感じで、あの位置関係を考慮いただきながら戦うと楽に倒せるっていうゲームですね。なるほど。うわー、バイバーイ。